ということになります。また早からのご終了にご協力をいただきまして、誠にありがとうございました。重ねてご清聴を申し上げます。この列車ですけれども、この後、三富型と姫路駅に停車をいたします。21両手前、五着駅と岡山駅での時間調整のための停車をいたしますが、ドアは開きません。三富型姫路はドアは開きますけれども、五着と岡山駅はドアは開きませんのでご了承ください。本日は約200名のお客様にご参加をいただいております。ほぼ満席となっておりますので、あらかじめ指定されましたお座席をご利用ください。皆様がご乗車いただいておりますサロンカーなじわですが、1983年昭和58年9月に改造・製作された主に団体や人気列車用のジョイフルトリと呼ばれる車両群の一つです。過去には天皇陛下もご乗車になられた実績のある JR 西日本基盤の車両でございます。車内は3元シートのグリーン車、先頭1号車と一番後ろの7号車は欧米のイメージを残した眺望の良い電動ガラス張りの展望車となっております。どうぞ展望車にも足をお運びいただき、流れる景色をお楽しみください。一番後ろの7号車の展望スペースは、そんなに広くございません。お座席数も限られておりますので、長時間のご滞在はご遠慮ください。混雑している場合は、係員よりお声掛けをさせていただきますので、席の譲り合いをよろしくお願いをいたします。終点の倉敷には11時1分に到着をいたします。それでは約3時間ほどとなりますが、サロンカーなじわ号のご旅行、ここで行くまでお楽しみください。